飯食べます。この前に飲みます。震えるもん。終わりました。よいしょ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 。ニューフェイステーブル買いました。これはここで高くなるね。腰の痛い人にはいい感じの高さになります。今日のお供はキャリキャリキャビーね。えキャちゃん来たね。さささささ来てるか。乾杯。おいしい。なんか横の感じなの。いい感じかもしれん。すぐ調子になるよ。すぐ疲れる。はい、来たの？内巻きだけでいいのかな？知らんけど。なんかいい感じ。成就。成就。
やめようと思います。はい、そうだ。ちょっと前に当てた。差し入れ。はい、今日も包丁忘れました。で、こいつで白髪ネギ作ります。ちゃんと除菌シートで拭きました。いい白髪になりますね。終わっちゃった。すごい太切りや。短冊切りや。次の短冊切りだ。はい、すごいです。どうした？散歩行こうか。散歩。行く人？行く？散歩。行く。すごいね。気合入ってるね、カラス。行こう。いっぱいだね。決まりやもんね。はい、ここ降りて。そっからトン。おいで。いいね。知ったらねえから買って知ったら行かないよ。こっちは行かない。行こう。行きましょう。行くよ。
よいしょ。よいしょ。行こう。よいしょ。よいしょ。メイン口ができました。もう